演技ですか今朝私たちはちょっと難しいことを見ていた。それは旧約時代にどういうふうに神様は生産のために準備しましたか。7つの段階です。そして今私たちは4ページになります。私たちは1ページで聞きました。制裁は人類の歴史の中心の出来事の祝い、またその出来事に預かる方法です。ですから人類の歴史の中心の出来事は何だったでしょうか。それを説明するためにこの話を読みたいと思います。数年前にとっても貧しい国を訪問した家族がありました。その家族はそこに滞在している間、一人の少年に出会いました。この少年には家族がなく、金を作るために盗みをし、ゴミ箱から残飯を去って食べていました。その少年は何も持っていませんでした。家族の人たちは彼を見て非常にかわいそうに思いました。彼らはその子を養子としました。それは彼を自分たちの家庭に迎え、生活と愛情を共に分かち合いたかったからでした。神が世界を作られる前には神だけが存在していました。神は一つの家族として存在していました。それは父と子と聖霊です。ご自身のうちで神は完全に幸福でした。神の命は愛と自分を与えることでした。しかし神は非常に幸福であったので、自分の生命、その幸福を他のものと分かち合いたいと望まれました。かわいそうな少年を養子としたあの家族の場合と同じように、神は自分の幸福のためには他の誰をも必要としませんでした。神は全てを持っておられました。しかし神はご自身の幸せを分かち合いたいと望まれました。そこで神は想像したのです。神の愛を受け、それに応えることのできる被造物、霊界では天地を、物質界では人間を作りました。ですから、4の1、どうして神様私たちを作られるでしょうか。それは私たちと自分の命を分かち合うためでした。そしてどうしてイエス様が来られたでしょうか。はじめに人類は神様と一つでした。神様は人間は神様に語られたでしたから、人間は神様のようでした。けれども彼は罪を犯すことによって変わりました。人間は神様の似姿の恵みを失いました。はじめに神様は水のようでした。私たち水のようでした。けれども罪を犯すことによって人間は油のようになりました。そして水と油を混ぜることができないように、もう神様と一つになることができませんでした。イエス様はそれを変えるために来ました。イエスの使命は私たちに神様の似姿を戻すためでした。私たちが油から水に変わるようにこのように来られました。
ですから、イエス様が来ている理由は何でしょうか。私たちがもう一度神様の命と幸せに預かるためでした。どのようにイエスがその使命を果たしましたか。ある完全な従順、完全な愛の行いを通してでした。その完全な愛と完全な従順の行いはイエスの十字架上の死でした。読みます。マルコ10章45節。人の子は使えられるためではなく、また使えるではなく、使えるために、また多くの人の身の代金として自分の命を捧げるために来たのである。ですから、イエス様の死の意味は何だったでしょうか。私たちは神のしもべの使命についてそれを読んだでしょう。その苦しみを通して私のしもべは彼らの罪を自ら負って多くの人を正しいものとされる。時々ある人々はイエス様の死は罰だと思っています。神様が人類の罪の罰として要求したものでしょう。けれどもイエス様の死は神様の行いではありませんでした。それは罪深い人間の行為でした。しもべであるメシアの死が旧約聖書に予言されましたが、神様が望まれたのはその死ではなく、むしろイエスの完全な明け渡しでした。すなわち命を捨てるほど全てを捧げること、それは神様が望んだ。その死ではない。命を捨てるほどその心欲しかった。そしてもう一度は生贄は何ですか。それは自分にとって一番大切なものを神様に捧げることでしょう。私たち一番大切なことは私たちの命、私たちの自由意志です。そしてイエス様は完全に自分の命と完全に自分の自由意志を捧げましたから、イエス様の十字架上の死はその完全な生贄でした。そして完全な生贄としてそれは不従順の結果を全部滅ぼしました。その行いは罪と罪の結果を滅ぼして神様と人間の間の妨げ全部取り除きました。その実、その完全な従順の愛の実はイエス様の復活でした。その実と復活を通してイエス様は命の泉になりました。ですからイエス様は一つの行いを通して二つのことを成就しました。彼は神様と私たちの間の妨げを取り除いて、そして神様の命を私たちに与えました。イエス様の生贄のために私たちは今もう一度イエス様の命、神様の命と幸せに預かることができます。それでもう一度どうして神様私たちを救われるのでしょうか。それは神様が私たちと一緒にご自分の命と幸せを分かち合うため、分かち合いたかったからでした。どうしてイエス様が来られたでしょうか。同じ理由。私たちが神様の命と幸せに預かるためでした。したがって、その成就した行いは、
人類の歴史の中心の出来事です。ですから、イエス様の死は人類の歴史の中心の出来事です。そして、どのようにミス制裁は人類の歴史の中心の出来事の祝いなのでしょうか。イエス様はその救いと命の死に預かってほしかったんです。私たちは洗礼を受けるときに初めてイエス様の救う命を与える死に預かります。けどイエス様は何回もたびたびご自分の死に預かってほしかったんです。ですからミス制裁を制定しました。5の1番読みます。恵み豊かな父よ、御子クリストはその死を記念する尊い遺跡を教会に残してくださいました。私たちはまた最後の晩餐でイエスが使った言葉からミス制裁がイエスの死の祝いだと分かります。読みます。それからイエスはパンを取り、感謝の祈りを唱えて、それを裂き、人たちに与えて言われました。これはあなた方のために与えられる私の体である。私の記念としてこのように行いなさい。食事を終えてから杯も同じようにして言われた。この杯はあなた方のために流される私の血による新しい契約である。あなた方のために与えられる私の体、あなた方のために流される私の血。その言葉を通して、イエス様は次の日の出来事、すなわち十字架上での自分の死の出来事を食事の中に形づけられました。ですから私たちはミスに預かるたびに、イエス様の十字架上の死に預かります。ですからその言葉からそれが分かっています。また3番目の理由、どうしてミスはイエス様の死の記念でしょうか。ミス制裁はその生体の遺跡をイエス様は生体の遺跡を制定するために杉越の食事を選んだ。その事実から分かります。どういうふうにミス制裁はイエスの死の祝いなのでしょうか。読みます。3の1。時刻になったので、イエスは食事の席に疲れたが、人たちも一緒だった。イエスは言われた。苦しみ起きる前に、あなた方と共にこの杉越の食事をしたいと私は切に願っていました。旧約の杉越の食事はどのように神がご自分のためを奴隷状態から救ったかということを祝う儀式でした。ミス制裁は新約の杉越の食事でどのようにイエスが罪の奴隷状態から私たちを救ったかということを祝う儀式です。すなわち十字架上の血を通して。けれどもミス制裁はその出来事の記念です。私があなた方に伝えたことは私自身、主から受けたものです。その主イエスは引き渡される夜、パンを取り、感謝の祈りを捧げて、それを裂き、これはあなた方のために私の体である。私の記念としてこのように行いなさいと言われました。
また食事の後で杯も同じようにして、この杯は私の血によって立てられる新しい契約である。飲むたびに私の記念としてこのように行いなさいと言われた。そしてイエス様はこの記念としてこのように行いなさいと言われたときに、彼は教会に十字架上の彼の死の生贄を食事の中に現在にする権利を与えていました。というのは、私たちミスに預かるために本当にイエス様の死に預かります。その死の中の祝福を、恵みをもらっています。イエス様の死は一回だけ起こりましたが、今永遠の行いです。ミスに預かるためにその永遠の行いが現代に現存になって私たちはそれに預かります。その理由でパウロはこう言いました。だからあなた方はこのパンの食べ、この杯を飲むごとに主が来られる時まで主の死を告げ知らせるのです。そして正しい契約、ミス制裁はまた新約聖書の契約の食事です。モーセのようにイエスは血と食事をもって新しい契約を結びました。この杯はあなた方のために流される私の血による新しい契約である。そして、後にもうまた説明します。2つの子羊、杉越の食事の主な食べ物は杉越の子羊でした。イエスは自分が杉越の食事の正しい子羊になることをしていました。杉越の子羊は杉越の前の日に神殿でほふられました。ちょうどその時、子羊が神殿でほふられた時にイエスは十字架につけられました。杉越の血を通して人々は奴隷状態から解放されました。そしてイエス様は杉越の食事を最後の晩餐のために選ぶことによってイエス様はその食事の中に自分の死を表しています。ですから、しもべである子羊としてイエスの死の他の面が食事の中に現れました。今はちょっと難しいことですけど、後にもっと簡単になります。そして正しい杉越の子羊。杉越の食事には、その子羊は特別な意味ではありませんでした。それは何か食べなければないからでした。それだけ。けれども、主のしもべの象徴として、その子羊はたくさんの人々のために命を捨てる者の印になりました。イエス様はその2つの意味、2つの子羊を結合することによって彼はその杉越に新しい意味を与えていました。彼の死は罪から人々を救うためでした。神の新しい子羊でした。そして彼は自分の杉越の子羊にすることによって彼は食事の中に自分の救いの死を入れていました。そして将来教会の信者たちは杉越の子羊としもべである子羊の関係が分かりました。読みます。これは
ヨハネ19章。イエスは杉越の子羊としもべである子羊を一つの杉越の祝いの子羊に結合しました。その日は準備の日で、翌日は特別な安息日であったので、ユダヤ人たちは安息日に遺体を十字架の上に残しておかないために足を折って取り下ろすようにピラトに願い出た。そこで兵士たちが来て、イエスと一緒に十字架につけられた最初の遠くともう一人の遠くとの足を折った。イエスの遠くに来てみると、すでに死んでおられたので、その足を折られなかった。しかし、兵士の一人が槍でイエスの脇腹を刺した。すると、すぐ血と水とが流れ出た。これらのことを起こったのは、その骨は一つも砕かれないという聖書の言葉が実現するためであった。また聖書の別のところに彼らは自分たちの突き刺したものを見る。その2つの中に2つの旧約聖書を使いました。その骨は一つも砕かれない。それは杉越の子羊のための規定でした。そして彼らは自分たちの突き刺したものを見る。これはしもべである子羊についての予言でした。聖パウロも杉越の子羊としもべである子羊の関係を分かってからこう言いました。読みます。クリストが私たちの杉越の子羊としてほふられているんです。そして最後にメシがメルキゼデクのように最初にやる予言読みます。詩編110はメシアが永遠の祭司であることを予言しました。我らの衆については、あなたはメルキゼデクの形態による永遠の祭司と証言されています。司祭の職務は何でしょうか。司祭の職務は生贄を捧げる。司祭は生贄を捧げるものです。メルキゼデクは生贄としてパンとブドウ酒を捧げました。もしイエスがメルキゼデクの形態による祭司なら、彼もパンとブドウ酒を捧げるはずでした。しかしイエスは捧げた生贄は十字架上でのご自分の死でした。クリストは私たちのためにご自分を神へのかぐわしい香りの供え物、生贄として渡されたのです。詩編110はメシがパンとブドウ酒を通して生贄を捧げると予言したので、水聖祭の制定を予言しました。詩編110はパンとブドウ酒の永遠の捧げ物だけではなく、メシの犠牲の死という永遠の捧げ物をも予言しました。そして第一法見文、この捧げ物を慈しみ深く顧み、心よく受け入れてください。大祭司メルキゼデクが備えたものを尊い捧げ物、汚れのない生贄の印として受け入れてくださったように、今まで神学でした。今から何のためですか。6番中心です。杉越の食事は賛美と感謝
の祈りでした。ユダヤ人たちの賛美と感謝の祈りでした。そしてその食事の時、彼らは神様のすべての救いの技、贈り物、祝福を思い出して神に感謝しました。ですから私たちはメスに預かる時に同じことをする。6の1、杉越の食事は神のための賛美の祈りと感謝の祈りです。私たちは神のすべての救いの技やその素晴らしいすべての贈り物と恵みを思い出します。私たちはこれらの恵みと私たちがいただいたことや神が今なさっているすべてのことのために感謝します。その別の名前は何ですか？ユーカリスティア、感謝の葬儀。その別に預かるためにそれを第一です。それは杉越の食事の鍵です。そして杉越の食事の次の恵みは記念です。記念するとは過去の出来事を現在にするという意味です。私たちはメスに預かるとイエスが私たちを罪の奴隷状態から解放し命を与える出来事に実際に参加しています。すなわち私たちは実際に十字架上のイエスを死に預かっています。あなた方はこのパンを食べ、この杯を飲むことに主が来られる時まで主の死を告げ知らせるのです。そして司祭の生贄、全部の真珠は司祭です。イエスの祭司職に預かり、私たちはイエスと一緒に私たちのこと、私たちが持っていることをすべて御父に捧げます。イエスに合わせて十字架上でのイエスの生贄を捧げます。私たちの意志と生活、召し出し、賜物と才能、欠点と弱さ、喜びと苦しみ、家族、友人、仕事場を捧げて、イエスと一緒にそれらを御父の御手に委ねます。私たちと全世界のため、世界のすべての罪のあがないのためにも、イエスの御体と御血、ご霊魂と神聖を捧げます。ですから私たち司祭として、司祭は生贄を捧げるものです。私たちミスの時、それをします。また、ミス制裁は契約の食事なので、また、その契約を結んだ出来事に実際に預かっているので、私たちがミスに預かるたびに洗礼の時に結んだ契約の約束を更新します。私たちの洗礼の時に神様と契約を結びました。日本語で契約は普通社会のもののためにも使います。外国は2つの言葉あります。普通の法的なことはコントラクトです。愛の契約はカバナント。その2つの関わりのためだけその言葉を使います。夫婦の愛の契約。また神と信じの愛の契約。契約はちょっと硬い言葉ですけど、愛のことです。愛の約束。洗礼の時に天の父様が私たちの父になりました。私たちは神の子供になりました。もしあなたは天の父様にお父さんということができるなら、あなたは神の子供になっている印です。
そして私たちはいろいろな約束したでしょう。神様は私たちにご自分の与えることを約束しました。私たちに神様を知ったり、愛したり、交わったり、神様の愛を体験したりするために、神様は私たちを聖和したり、守ったり、導いたり、悪から解放したり、すべての妨げから守ったりすることを約束しました。そして世が与えることできない平和と喜びを与えると約束したでしょう。神様の約束でした。その契約の約束として。私たちはいろいろな約束したでしょう。私たちのこと全部神様に与えること、夫婦と同じです。夫婦は結婚式の時、その約束をします。私のもの全部同じのもの。私たち生命の時、同じことを約束します。そして、あなたを信頼します。あなたを愛します。あなたのことを信じます。できる限り従います。そして神様が望まないことを退けます。そしてプリント2番目の文章を読みます。私たちはもう一人で何も決めないで神を喜ばせることだけをするという約束を更新します。それは私たちの約束です。洗礼の時、もう一人で何も決めません。いつも神様と相談しながら決めます。基本的な約束です、それは。次の文章。私たちを傷つけて人々を許し、彼のために乗ることを約束します。あなたが祭壇に供え物を捧げようとし、兄弟が自分に反感を持っているのをそこで思い出したなら、その供え物を祭壇の前に置き、まず行って兄弟と仲直りをし、それから帰ってきて供え物を捧げなさい。ですから、私たちは人々を許すことを約束します。愛する、イエスが私たちを愛しているように、彼らを愛することを約束します。できる限り。そして次は、5ページ。その契約の食事、時々結婚したいの人々が来ます。そして少なくとも一人は信者です。そしてその信者は結婚式のためにミスを頼みます。そして私は、じゃあミスは自分の生命の時の約束の更新ですからできますか？できないならミスできない。飾りじゃない。ミスに預かるために私たちは自分の約束を更新します。できないなら結婚式の時ミスできない。そして5番、命と救いのための祈り。ミス聖祭は食事の形を持ったイエスの死の記念です。イエスの死においては完全な命、完全な救いが入っています。命のパンと救いの杯を捧げながら、私たちは自分のためにも他の人のためにも要求と嘆願を示し、命と救いを求めます。ですから私たちは誰かのためにミスを捧げれば、イエス様の死の中の恵みをその人に与えています。イエスの死の中に何があるでしょうか？2つの言葉です。命と救い。命とパン、救いの杯。
2つ、命は何ですか？神様との完全な関わり、すべての人々との完全な関わり、自分自身との完全な関わり、それは命です。その原因がイエスの死の中です。ですから自分預かるほど私たちはその力をもらいます。だんだん神様と一つになります。完全な関わりできるようになります。だんだん人々との関わり完全になります。だんだん自分との完全な関わりになります。命です。救いはそのためだけ取り除くことです。癒しとか誰かの病人のために水を捧げれば時々突然治るでしょう。救いが入っているイエス様の死の中に。水はイエス様の死です。その死の中の命で救いをその人に与えています。特に死死のために水を捧げれば、彼のイエスの死の中の命、救いをもらって、完全にできないなら、だいぶ天国に行くことができる。そして6番、ミス聖祭を通していただく恵み。ミス聖祭は神との交わりの一番偉大な方です。これはトマス・クインスの言葉。この秘跡によって諸々の罪は清められ、諸々の徳は強められ、精神はすべての霊的な賜物の満ち溢れによって養われるのである。この遺跡は教会において生きている人々と死んだ人々のために捧げられる万民の救いのために制定されたものが万民の益となるために。ですから水の中にいろいろな祝福と癒しと解放が入っています。じゃあそれ今まではそれは水聖祭の説明です。ですから7番全部読めばどうして1ページから6ページまで勉強したか分かっています。それ水に預かるために私たちそれをしています。全部の準備は旧約の時代から始まっている。すごいことです。そして簡単に命のパンとしての生体の席について話したいと思います。今日の水の説教でもう少しこれについて話します。水聖祭は主イエスの御体と御血の恵みの泉です。私が与えるパンはこの世に命を与えるための私の肉である。クリストの体は聖霊によって創造されたもの、マリアから創造されたもの、クリストの復活された体です。死ぬまでの体じゃない。クリストの全体の体、地、霊魂、神聖など、イエスの神秘体、これは重要なことです。私たちが裂くパンは、クリストの体を食べて一致することがありませんか？私たちは大勢であっても一つの体です。ミスの説教の時、これを説明します。私たちはご聖体いただく時、全部の信者たちもいただきます。私たちイエスの体の部分です。ですから誰かを許したくないなら、ご聖体もらうことできない。その人と一つになりたい印です。主の体を通して私たちがいただく恵み、クリストの特別な現存、食事として与えられているクリストご自身、
礼拝のために耐えられている神ご自身、そして最後に神の命の泉。キリスト教の本質は何でしょうか。誰かに聞けば返事は神との関わりです。それは愛、信頼、従順、親しい交わりの関わりです。イエスはその関わりを命と呼びました。食事が肉体的な存在のために必要であるように、イエスは本当の命のために必要です。したがってイエスは命のパンです。生徒の遺跡を生体しなかっても、イエスは命のパンです。生体はイエスと交わるための特別な方法であるから、その食事は文字通りにまた一段優れた命のパンです。私は命のパンである。私の肉は誠の食べ物、私の血は誠の飲み物である。私の肉を食べ、私の血を飲む者はいつも私のうちにおり、私もまたいつもその人のうちにいる。生きておられる父が私を救わしになり、また私が父によって生きるように、私を食べる者も私によって生きる。私の肉を食べ、私の血を飲む者は永遠の命を得、私はその人を終わりの日に復活させる。ですから、ミスの時にこの命のパンのシェイプについて説明したいと思います。ですから、初めて聞けば、これは本当に神学的なこといっぱいありますね。けれども、こういうふうに神様は私たちのためにミスを準備しました。イエス様が杉越の食事を選ぶことによって、その意味入っていました。イエス様は違う意味も入れました。ですから私たちをミスに預かるためにいろいろなことをしています。ですからその理由で主の教会の信者たちにとってミスは中心でした。毎日書いてある。毎日祈りのために神殿に行って、その後神殿に行ってパンの裂く食事をしました。ですからすごいこの私たちの命の泉です。このごめんなさい。この話は早く終わりました。普通私は1回だけします。いっぱい入ってるからですね。1回だけ聞けばみんな死にそうですね。みんなに入らないです。私は半分半分にしましょうと思った。ですから今日は早く終わってから早くミスしましょう。そう。もし何か歌いたいならご自由に。